はい、皆さんおはようございます。キムリンオーディオです。嫁さんの S660 君に、装着されております、HKS のマフラー、スペック L2 でしたか。すいません。本日の北海道の外気温、先ほどはマイナス10度でした。今現在マイナス8度となっております。さて、暖気運転、エンジン始動から、水温が徐々に上がり、マフラーサウンドが徐々に静かになっていく、また住宅街に響き渡るこのアイドリングの音を紹介したいと思います。あまり吹かすと、ご近所迷惑ということになりますので、このまま静かに、車が温まるまで、暖気運転を続けたいと思います。ただそれだけです。それではまた。